前なんか飲みに行った時とかって一次会で帰る感じだった。金曜日も帰る。さよなら。帰っとけばよかった。早っ。まあまあいいんじゃない。25ぐらいかな。そこ行けれるかなってドボン。あ、意外といけるかも。意外とここからここにおい大丈夫か。おい
足つく。ああああああ、鮭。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 帰りたい。帰ろう。言うな。